こんにちは、さゆりです。今回はジャズピアニストの山田涼さんと怠け者について話しています。これは怠け者です。辞書で A lazy person は怠け者とあります。でも実際にはあまり使いません。私のイメージで怠け者といえばこの子です。理由は会話動画の後に説明します。最後まで見てくださいね。それではどうぞ。そう、それで一つ質問があるんですけど、日本語で怠け者って言ったら何を思い浮かべますか？やっぱこっちですか？それとも何ですかね？怠けた人を思い浮かべますか？でもなんかその人に対してもし怠け者っていう言葉を使うとしたらすっごい強い意味になりますよね。そうですよね。だからパッとまず浮かぶのは普通動物かなと思いますけど。英語の lazy person の、当てはまる言葉があんまり日本語になくって、いつも困るんですよ。なんて言ったらいいと思いますか？日本語会議。それ難しいですね、確かに。なんだろう、今日宿題できなかった、私はレイジーパーソンだからって言いたい時はなんて言うんだろうと思って、日本人は多分他の言い方するか。なんか真面目じゃないみたいなこと言うぐらいの感じなんかな。不真面目。まあ、ちょっと意味ずれちゃうけどね。そう。で、私が英語を全然勉強中の時に、外国人の同僚に「私は怠け者だから」って言われて、なんか こっちを思い浮かべたんですよ。そんなことないよみたいな。それではないね。これではないよ そと思れではって、でない。も、なんかそんなこと急に言われたら、こっちを思い浮かべますよね。そうだね。面白いね。レイジはよく使うんですか？結構英語では。そう、使いますね。怠けたい気持ち。でもそれもなんか直訳した日本語、なんか I feel lazy とかだと、なんていうんですかね、まあ、めんどくさいとかっていう訳多いんですけど、やっぱり状況によって、なんだろう、何もしたくないとか、なんだろう、だらけたいとか、なんかそういう違う言い方をすると思います。面白いね。そうそう。怠け者は面白いね。そうそう。でも、思いません？急に私は怠け者だからって言われたら、こっちですよね。本当、そういうニュアンスのこととか考え始めると、語学って難しそうですね。僕も英語を学んでるんですけど、なんかそれこそ辞書のその対応する意味みたいなの分かるけど、微妙なニュアンスってそうやってきっと大事なんでしょうね。そうですね。本当に難しい。あとその「レイジー」をやっぱ辞書で調べると「怠けた」とか「怠惰な」とか「怠惰な」なんていつ使うみたいな。今日私怠惰な気分なんだよねってあんまり使わないなと思っ使て。わないね。そういだいぶう、硬いですね。そうですよね。なんか物語とかで、まあ、怠惰な態度を取ったとか、まあ、ちょっとまあ分かるっちゃ分かるけど、書き言葉かな。お疲れ様でした。英語の辞書で「lazy」の意味を調べました。一つ目ですね。一つ目は「料理するのめんどくさい」。料理するのめんどくさい。料理するのだるい。時間や体力がなくて料理したくない。あとは、something する気が起きない。例えば、料理する気が起きない。勉強する気が起きない。洗濯する気が起きない。よくありますね。料理する気起きない。勉強する気起きない。洗濯する気起きない。起きる気起きない。ちょっと変かな。そのように使います。二つ目が面白いですね。I'm very lazy by nature. はい。これは、まあ、私、生まれつきめんどくさがり屋だから、とか、生まれつきだらしないとか、もともとめんどくさがり屋、もともとだらしない方
とかそのように使います。次はビーチで日光浴しながらのんびり過ごす、もしくはビーチで日光浴しながらゆっくり過ごすというふうに使います。最後なんですけど、これは結構翻訳するのが難しいです。そのものによって違いますね。例えば、まあ、クッキング、 lazy cooking とかだと、手抜き料理、手抜きっていうのは手を抜く、たくさん順序、たくさんプロセスがあるものをカットします。手抜き料理。私は昔あのピザの動画を作ったんですけど、ピザの生地を作らずに餃子の皮でピザを作りました。それは手抜き料理です。でも他の人にそれは手抜き料理ですねって言うと結構失礼なので、誰かが自分に作ってくれた場合には絶対に使えません。自分で作った時とかに手抜き料理ですとかは大丈夫です。そして似たような言葉でズボラ料理、ズボラ飯というのがあります。これも手抜きと同じで、例えば料理をするときにテーブルスプーンのことを大さじって言うんですけど、大さじで測らずにもう適当に目分量、自分で見た量だけで作ったりする料理のことをズボラ料理と言ったりします。適当な感じがズボラですね。私も結構ズボラな性格なのであまりきちんとしないんですけどそういうことを言います。ズボラ料理ですね。あとは時短料理、時短料理っていうのは時間を短くした料理のことです。はい、だからこの lazy cooking を日本語にするのはニュアンスが全然違うのでとても難しいですね。なのでその状況に合わせて適切な言葉を選んでみてください。今回ちょっと最後難しかったんですけど、いろいろな言葉がありますがニュアンスがそれぞれ違います。また何に対して lazy なのかによって言葉が変わります。だから辞書そのまま lazy イコール怠け者もしくは怠惰なというふうに覚えたら不自然な日本語に聞こえます。そしてあまり英語ほど日本語で lazy という場面があまりないかな。はい、いかがでしたか。役に立ったと思ったら like と subscribe、 高評価とチャンネル登録をお願いします。めんどくさがらないでくださいね。 which means don't be lazy please ではまた次の動画で、バイバーイ。